はい、皆さんこんにちは。今回は時計の読み方について説明していきたいと思います。時計の読み方1ということで、さらに今後レベルアップしていきたいと思います。はい、では早速やっていきましょう。はい、時計こんな感じで用意してみました。はい、じゃあまずね、時計をちょっと分解しちゃいたいと思います。はい、時計はこんな感じで1から12までの数字が書いてあります。そして長い針と短い針でできていますね。それぞれの針が指している数字を読んで、今何時かなっていうのを確認していきます。はい、それでは早速やっていきましょう。はい、時計直します。はいOK。 はい、そしたらまずですね、短い方の針が指している数字を読んでいきます。一番最初は短い方が指している数字を読む。今は短い方の針が1を指しています。次に長い方の針を見ていくのですが、これ12を指していますね。ですが12は実はもう一つ名前があります。字。はい12はもう一つね、字っていう名前があるんですね。なので短い方の針は1と読むんだけれども、長い方の針が指してるときはもう一個のお名前で読んであげてください。いきますよ。なのでこれは1時、時計がこんな風になっているときは1時になります。はい、では問題です。はい、時計がこんな風になっていたら何時でしょうか。じゃあまず短い方の針から見ていきましょう。短い方の針が3を指しています。長い方の針は12を指しているので、もう一個の名前で読んであげると3時、これは3時になります。はい、では次の問題です。はい、これは何時でしょうか。短い方の針から読んでいきましょう。これは8時、そうです、8時。時計がこんな風になっていたら8時になります。はい、では最後の問題です。はい、短い方の針も長い方の針も12を指していますね。これはどういうふうに読むのでしょうか。じゃあまず短い方の針からね、さっきと同じように読んでいきましょう。短い方の針は12を指しています。長い方の針は1と読むんでしたね。はい、なのでこれは12時になります。はい、できましたか。お家でも時計をちゃんとチェックして、今何時かなっていうのを自分で読めるようになっていきましょう。はい、それではおしまい。またやっていきましょう。バイバーイ。